城山公園で今子どもの日を前に一足早く鯉のぼりが揚げられています。春の爽やかな青空を優雅に泳ぐ色とりどりの鯉のぼり。高浜町琴城の城山公園には10年以上前から毎年この時期に十数匹の鯉のぼりが揚げられます。この鯉のぼりは地元男性から 4、5 年ほど前に後を継いだ高浜町在住の福住則夫さんが自宅近くに住んでいる男性とともに設置していて、町の協力で地元住民から募集したものなどを活用。透き通るほど綺麗な海や高浜町の名勝名峡堂とともに元気に泳ぐ鯉のぼりが楽しめるこの時期ならではのスポットとなっています。福住さんは鯉のぼりを楽しみにしてくれている人たちのために今後も頑張っていきたいと話していました。城山公園の鯉のぼりはゴールデンウィーク頃まで揚げられています。